あら、レナ、ちょうど一人で退屈していたところですの。よろしかったらちょっとお茶でも飲んでいきませんこと。いいですね、そうしましょう。決まりですわね。それでは行きましょうか。どうしたんですか。どうしたもこうしたもあるか。こいつ金を持ってないなんて抜かしやがるんだ。だから僕はここでお金を払わなくちゃならないなんて知らなかったんだ。そんな言い訳が通用するとでも思ってるのか。ちょっと待って、それなら私たちが彼の代わりにお金を払ってあげますから。本気かい？こんな奴のために払ってやることはないと思うがね。そういうわけにもいかないでしょう。このまま帰ったりしたら寝覚めが悪くなってしまいますわ。おい兄ちゃん、このお嬢さん方に感謝するんだな。大丈夫ですか。すまない君たち。残念ですけど、お茶は中止にした方がいいようですわね。ねえレナ、とりあえず外に出ませんこと。そうですね。ありがとう、助かったよ。セリーヌよ。それからこっちはレナ。ありがとう、セリーヌ、レナ。どういたしまして。ところで、あなたのお名前は何とおっしゃるのかしら。クリス、クリスと呼んでくれないか。クリスさんですか。これに懲りたら次からは気をつけなさいな、クリス。いや、本当にそんなつもりじゃなかったんだ。別にどんなつもりでも構いませんわ。ですけど、二度も助けるほどお人よしではありませんから、そのつもりでね。わかった、これからは気をつけるよ。あら、クリスじゃないですこと。
やあ、セリーヌ、偶然だね。残念ですけど、今みたいに待ち伏せしていた場合には偶然とは言わないんじゃなくて。厳しいな。お久しぶりね。どうしたんですの、こんなところで。ここにいれば君に会えるんじゃないかと思ってね。どうしてももう一度君に会いたかったんだ。よかった、間に合った。間に合った？いや、こっちの話だ。まあいいですわ。それでわざわざ私に会って一体どうするつもりでしたの？とりあえずこの間のお礼をさせてもらうというのはどうかな。でしたらレナも呼んであげませんと。君だけではダメかい？セリーヌ、ついてきてくれないか？なんか私、すごい場面を目撃しちゃったんじゃないかしら。セリーヌさん？あ、どうしたんですか、セリーヌさん。何か様子が変ですよ。私、どうしましょう。初めてですわ。あんなに純粋でまっすぐな気持ちをぶつけられたのって。セリーヌさん、彼にどう答えたらいいのかしら。